ヒルズキャストラウンジ。ここヒルズキャストのラウンジでは、東京を面白くするアイデアを持った人たちをお迎えしています。今月のゲストは、こんにちは、小泉今日子です。そうですね、もともと私が少女時代っていうのはすごくこう原宿で特別な街だったんですよね。で、中学生ぐらいの時から、もともと育ったのが神奈川県の厚木市というところなんで、電車で割と気楽に行けるっていうのもありまして、なんかこう原宿に買い物に行ったり原宿に遊びに行くっていうのが当時の少女、少年少女たちにはなんかちょっと特別な気分っていうのがありまして、だからもちろん私も中学校の時から遊びに行って、なんか竹下通りを歩いて洋服を探したり、すごい色のソーダを飲んで舌を染め、なんか真っ青にこう舌が染まったりとか、なんかあとタケノコ族とかロックンローラーとか見てたりとかっていうのがすごく、だから初めて親と別で遊ぶ場所を持ったっていうのが原宿だったと思うんですよ。友達と自分の遊び場を見つけるっていう、それの初めてが原宿。この CM はポッドキャストでも配信しています。また読めるラジオのページもご用意しています。森ビルのウェブサイトヒルズキャストへどうぞ。東京をもっと楽しみませんか？森ビルです。